にちは。そして始めたいと思います。那老师说，那就早上好，大家好，我们就开始了。没来的人先不等了。今回はドロップショルダー、ドロップショルダーの、袖と身ごろの原理を考えていきたいと思います。那么这一次呢，我们主要是也是以
ペラは洋服のパターンや縫製を学ぶスクールです。上達するとこのように世界が広がります。さらにレベルが上がると、このような可能性が見えてきますが、どれも実力が伴わないと成り立ちません。プロが使う高度なパターン理論と縫製技術を学べ、オリジナルのカリキュラムと個別授業、プラス動画での復習システムでサポートし、どこよりも効率よくリーズナブルに学べて、どんな服でも作れるようになります。